Remember times. 滝本京三と徳丸新作の Good and Bad Time ちゃんと言えてないんちゃう始まりました。始まりました。16日でございます。弥生さんでございます、いや皆さんお元気でいらっしゃいますでしょうか。1ヶ月のご無沙汰でございます竹本さんどうですか。3月もう今1ヶ月ですけど、なんか変わりありました？変わりは別にそんな目立ってはないんですけど、今日はずっと畑仕事が休みだったんで、昼から畑仕事がなかったんでね。畑仕事、岩田君さん畑仕事って聞こえたやろ。そうギターさライブが近いんでね、歌の練習してました。なるほど、ライブはいつですか？ライブはね、正直申すところ昨日だったんです。あ、なるほど、そうなんですね15日やったんですね。なるほど残念で、その22日も日曜日、最近よくやってる神戸の、春日の道のフルールという店でまたやります。なんかちょっとなんか定期的になってきましたけど。いいですね、定期ライブ。で、ちょっと8月あたりにその店でワンマンライブやろうかなというような話も出てきてまして、それはちょっとバンドのメンバーにも参加してもらう。ドラムが使えないんでね、ちょっとアコースティックライブみたいな形でね、ちょっとやってみようかなという、感じかな。竹本さんずっと大阪やったんですけれど、神戸ってなかなかね、大阪畑から神戸に来たって、やっぱりなんかこうだいぶ慣れてきました？いや、慣れないですよ、やっぱり。そうですか。いや、自分の住んでるところはね、長年子供の頃から住んでるんで違和感はないですけど、やっぱり音楽活動は完全にあれですね、違和感ありますね。やっぱりこう神戸と大阪ってやっぱりちょっとこうノリ的なもんとかお客さんのその温度差とかやっぱありますの？やっぱりシンプルに知らない人多いですから、私のことを知らない人も多いんで、やっぱり大阪に比べるとね、だから名を売っていかなあかんなっていう状態ですかね。それ今の店のフルールっていうお店のマスターさんがプロのギタリストでもあるんですけど、その人が全面的に協力したいねんというふうに言ってくれてるんで、それは良いご縁だなと思って、いろいろやっていただこうかなとは思ってるんですけど、やっぱりお店の方のやっぱりこうなんていうかこう応援の違いでやっぱりこう違いますよね。こう勢いっていうかね。変わってくる、また変わってきますよね。それはね。前も言ったかもしれませんけど、大阪時代に弾き語り始めた頃を思い出す感じかな。今から20数年前のね。なるほど。一から一からでも別にええわ思ってね、もうこの年になったからもうそんな慌てることもね、もう昔はだから毎週のようにライブ入れてやってる時ありましたけどね。もうほんま全然もう走りにも棒にもかからん頃はね。もうドブ板選挙みたいなもんですね。いやほんま。選挙高橋さん圧勝しましたけどね。どうなっていくんやろうかと。いや僕ね高橋さん圧勝してね、こうやってるうちにね、奈良にねリニアモーターカーの
早をつけてしまった方がいいんちゃうかなって。奈良ってあんまり有名な議員さんって出えへんから、中谷さん圧勝した時にリニアモーターカーの駅できるって奈良に今ちょっと目指してるからね。早やってしまうな。高橋さんやめてもったら多分奈良にできへんのちゃうかなって僕は個人的に思ってるんですよ。どうなんやろね。でもなんか長期政権になりそうな気がするけど、こんだけ圧勝したら。ね。リニアモーターカーなんかあと5年後にできる言ってた、計画ではできる言ってたんですけどね。5年後まだおったりして。いやそれがねできないんですよ。多分5年後にできる予定やったんやけど、静岡かどっかで反対しはってそこで止まってはったり。あそこでね、おっさんね、なんとかいう知事ね、なんとかっていう知事の人偉そうな。ほんで大幅遅れてるから、多分僕8時ぐらいまでにはできるんちゃうかな思って、1回だけでもええから東京に1時間かからんと行ってみたいなとか思って。すごいね、そうなったらね、本当に。いやでもそうですよ。すごいよね。難波行くぐらいなんか多分天王寺からなんかあれですよ、大阪駅行くぐらいの勢いぐらいの時間通っていくんでしょ多分。すごいな。でもそれはほんまねまあ8割ぐらいがトンネルの中らしいですけどね。それはそうやろね。でもね、ほんまに景色云々より早く着きたいっていう人にとってはちょうどいいかもしれないですね。そうやね。富士山見えへん。富士山見えへんね多分ね。まあそれはそれで別にええんじゃないかとは思うんやけど。でもまあ多分乗り賃っていうか運賃めっちゃ高いやろうね。せやろね。そうやろな。っていうようなことをね、奈良の市役所の観光課の方とおとつい話してましてねちょっと観光課の方と話する機会があってリニアモーターがいつできるんですかねみたいな話をちょっとしてたんですけど、ちょうどなんか観光大使のね名刺の裏側がねで奈良にリニアの駅を実現しようみたいなスローガンが載っててね、なるほどね、そんな話をしてたんですけどね。まあ今日はなんかね折りたたみ傘の日らしいんです。折りたたみね。そう持ってはります折りたたみ傘って。いや持ってないですわ。持ってないですよね。持ってないわ。師匠持ってます？僕はね最初の頃持ってたんですよ。ほら電車でよくうろうろしてた時期あったじゃないですか。あんまり自分で車を運転して遠出することない時っていうのは結構自転車とか電車とかの移動多かったんで、なんかあったらな思ってちょっとコンパクトなタイプのやつを突っ込んでたんですけど、まあ車で移動するようになってから持たなくなりましたよねこれ。僕ね何を折りたたみ傘って嫌なんがね初め綺麗なんやけどね一回開いてもうたらね全然畳めないんですよあれ。あれね腹立つねあれ。そうやね。どうやって畳むねんみたいなね。あれでも今あれでしょ、開くのも押すのもワンプッシュやプシプシってできるやつあるでしょ。そう開いた状態でボタンを押したらピュって縮んでくる。でも縮んでもくれても最後やっぱりうまいこと畳まなあかんけどね。なるほどね。すごいね。ほんで今の折りたたみ傘って持ってるかどうかわからんぐらいのめっちゃ軽いんですよ。そうそうそう。もう軽量もすごい追求されてね、全く重さを感じない。でもね僕ね体がごついでしょ。滝本さんもごついから分かると思うんですけど、折りたたみ傘なんて体かばえへんねんね。全然もう一個もかばえへん。一個もあかん。そうそう思ったよりちっちゃい。思ったよりちっちゃい。ねえ本当にもういや選挙のね候補者の傘ってを作る専門の傘屋さんって知ってます？そんなんねちょっとねやっぱ人だって喋らなあきませんから大きめなんですってビニール傘が。なるほ
ほんであとは顔が見えるようにビニールがものすごく透明になってるっていうのと、ほんでやっぱりその普通の傘よりやっぱりビニール傘っていうのがすごく安く感じさせるために、有権者にとってはこの人は清廉潔白であってあんまり金を使わないっていうイメージがあるから、選挙の傘っていうのは大きめのビニールがクリアな傘らしいんですけど、でもまあまあね、選挙のようなやつで特注やからね、ビニール傘の高いらしいですわ。まあまあね、もう僕はもうビニール傘しかささへんね。あれビニール傘になってからあれよう忘れるようになりませんでした？そうやね、もうもう使い捨てやからね。ね。いやこんなあかんねんけど、その物に価値をあんまり感じんようになってきたから、やっぱ忘れるのもあるし、傘ちょっと拝借して帰る時もあるんです。いやもうビニール傘ばっかり刺さってる時なんか。これでええかいで持って帰るもんね。これでええかみたいなね。なんていうか罪悪感ないでね、あれ綺麗な高そうやったら、いやこれもらって帰ったら申し訳ないなと思うけど、ビニール傘やからいいか思ってね、自分の傘より綺麗な傘持って帰った。あかん言うね。あかんで。名前書いとかなあかんでよ、ほんまに。いや、忘れた。忘れてた。これやっとかな。皆さん。やっとかな。乾杯するよ。はい。どうも。いくよ。せーの。いい音鳴った。いや最近ええ音鳴らしますね。いやちょっとねマイク離した方がええいうの分かったんですよ。なるほど。なるほど。まあテクニックだんだん成長してくるってことです。そういうことです。何の話や。もっとちゃうとこに成長できへん。まあそれがこの番組のいいとこなんですけどね。なんかこのゆるっとした感じが。ほんまに。他にはないよ。絶対ない。なんかちょっとお便りを読みながら、お便り行きましょう。お願いいたします。はい、じゃあ行きますよ。はい、ラジオネーム気温迷子さんからいただきました。ありがとうございます。気温迷子さんありがとうございます。滝本さん、徳丸さん、高山さん、こんにちは。こんにちは。最近の気温、完全に人間を試しに来てませんか？今日はあったかいなと思って薄着で出たら夕方に寒くて震えるというトラップに今週すでに3回かかりました。かわいそうに。いやもうほんまにそれあるわ。ある。もう僕肩着仕事外なんで、もう昼からね、なんかもうめちゃめちゃ暑なってきてね。朝早く出るんでね、朝は寒いんやけどね、昼からもう頭ボーっとするぐらい寒なる。暑なる。もうおかしなる体ほんま。おかしいね、ほんまにね。あります本当に。車の中やったらね、なんとか冷房オートにしてると冷房かかったりする日ありますからね。車乗ってますやん。朝は暖房なんねんけど同じ温度にしてると、昼になってくると、湿度が高くなってくるから冷房になったりしてね。まあなかなかねちょっと大変やなと思いますけどね。そうですね。ちょっとまだ続きがありましてですね。はいすいません。はい、そんな時はイヤホンでロックを聞いて、俺は今ミュージックビデオの主人公なんだと自分に言い聞かせて歩いてます。ただ途中で信号待ちになると急に現実に戻るんですよね。滝本さん、滝本さんは街を歩きながらこの BGM は俺だなと思う曲ってありますかということで、ご質問いただいてます。えらいなんか、どういうだれやのって感じやな。でも音楽により知れてる時ってあるでしょ。でもまあね、でもそうやな、あるねやっぱりね。元町商店街とかね、神戸の歩いてたらやっぱりこ
僕の中で浜田省吾がかかってくるんですよね。ああ、なるほどね。なるほど。連弾やね。浜田省吾のね、なんかバラードとかがかかってくるんですよね。昔サンドキャッスルというね、バラード集のアルバムがあったんですけど、結構有名なあれがあったんですけど、それの曲がかかってきますね、やっぱね。20歳ぐらいの時の、自分に戻りますね。はいはい。僕はロックというよりそっちの方かな。なるほど。意外とジョジョおはやなんで僕。言うてから笑ったらあかんやん。いやほんまにそうやから。いや。僕は必殺の音楽とかかかる時あるんですね、頭の中で。でなんかそうなんかこうブワー飛ばしてるやつとかおったらもう進行でじーっと見ててパララーン言ってこうダガーンみたいな感じ。なんかやっちゃったみたいな感じが、なかなかスカッとしてますね。なんかギリし必殺仕事に。いやいいですね。なんか師匠はないの、なんかそんな。いや音楽が僕はね、もうやっぱり僕といえば特撮じゃないですか。特撮とか言ったら今徳丸さんのその必殺の BGM やないけど、なんかこのヒーロー的な番組でほら敵にとどめを刺す言うたらもう最後の追い込みの場面あるでしょ。ああいうのがちょっと脳内再生される。なんかね、最後もうちょっとやーって追い込みの時とか。なるほど。なんでみんなそれぞれやねこれね、得意分野でなってんねこれ。僕が追い込まれたところで「もう覚えていろ!」いや必ず倒してやるからなって言うて逃げるのが好き。みんなやられてんのに一人逃げる。そう大体敵の中ボスあるあるやね。そうほんで不良から怒られんねん。「夏お前は失敗しやがったですいません」次はないと思えとかみたいな。ほんで他の中ボスから罵倒されるよね。そうお前なんかさっさと退場しちまえよみたいな。いや楽しいみたいな。なんか破壊弾にブチブチ言われるシャドウナイトみたいな。なるほど。うわなんか破壊弾いいですよね。わかりました。ありがとうございます。じゃあ次のお便りいきましょうか。はいよ。ラジオネームジャンル迷子さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。パーソナリティの皆さんこんにちは。こんにちは。最近自分の好きな音楽ジャンルがわからなくなってきました。ロックを聴いた5分後にジャズ、その後にアニソン、さらにシティポップ、プレイリストがカオスです。いいじゃないですか。でもそのおかげでこの人何聞いてるのと友達に聞かれるたびに説明が大変です。今日は混沌とした人が多いな。滝本さんはこれだけは外せないロックの一曲ってありますかといただいてます。そらもうありすぎてありすぎてどれあげたらいいか分かりませんわ。そうなんよね。なんか僕ほんまに竹本さん電車の音がうるさいけどね。今日も通過しましたね、無事に。ありがとうございます。いやもうほんまに徳丸さんもそうやけどなんか好きな時代劇を1個あげなさいって言われたらちょっと難しくない？そういうことやね。そうやね。好きな悪の狩猟を1人あげなさいとか。そう。ブライキングボス。出た、すぐに出た。よっぽど好きやねんな、ブライキングボス。僕ロボット帝国作ろう思ってたからね。俺なんやろな。でもその時の気分によってナンバーワン当然変わりますからね。ですよね。あげれません。
はい、そういったわけであげられないということでね、もう好きな曲がありすぎて。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、ちょっと真面目なメッセージがあったんで、これ読みましょうかね。はい、はい、ラジオネーム雨の日のレコードさんからです。ありがとうございます。はい、はい、パーソナリティの皆さん、こんにちは。こんにちは。最近昔のレコードを引っ張り出して聞くのにハマっています。はいはいはい。配信も便利ですが、針を落として音が鳴るまでのあの時間ってなんだか特別な感じがしますよね。ロック、ジャズ、フォークなどいろいろ聞くのですが、天気が悪い日は特に音楽が染みます。滝本さんはレコード派ですか、それとも配信派でしょうか、ということで。まだ極端な。まあ、今はねやっぱりもう聞くとしたらもう iPhone に入ってるやつで聞いちゃうんですけど、まあ当然若い頃はそのさっきの元々商店街歩いてたら浜章が投げる男はやっぱりレコードで聞いてましたからね。ああ、なるほどですね。レコードをかけて歌の練習してましたから。だからどっちかっていうそれはほんまにレコード今うちにはレコードのプレイヤーとかないんですけど、レコードレコードね大阪のね家にもう置いたままでこっち帰ってきてるんで、だからもう、聞くのはまあ配信っていうかこの中入ってるやつこれわざわざ CD いっぱい入れて何千曲入ってるんですけど、それを聞いてますね。まあでもレコードあればレコード聞くやろな。やっぱりなちゃうからね、ちゃうもんね。やっぱりちゃうもん。僕一回ねCD が出だした頃にね、えらい古いのという感じだけどCD 言うとCD が出だした頃にね、僕 CD 出た時もびっくりしたんですよ。音の分離がすごかったんで。なんか僕らには分からへんあれが。初期のビートルズのビートルズも撮ってるのがなんていうか4チャンネルぐらいのなんかもう今みたいなごっつい機材撮ってないんで、混沌とした感じでこうレコードでは流れるんですけどね。音の塊となって。でそれを CD で聞くと、分離して聞こえるんですよ。その各々の楽器が。これすごいなと思ったのはありましたね。専門的な話。いや専門的な話や。すごいなと思って、逆に CD すごいなと思ったんですよ。でもやっぱりね針落としたらって聞いたら、やっぱりあったかいんですよ、やっぱ音が。あったかいね。これは間違いないですわ。聞き比べたらよう分かります。それはありえますね。まあそういう環境があってスピーカーとかもそういうのねマニアの方いらっしゃるじゃないですか。あんなんで聞いたら全然違うと思いますけどね。そうですね。僕のねたまたまやけどこのクソ田舎のこのオッペゲダニって神戸のね、オッペゲダニおしべダニっていうオッペゲダニって言うてるんです。オッペゲダニのね僕の家のもうほんま線路を目の前通ってるその前に右街道いうのが走ってるんですわ。県道がね、2車線のそこの道沿いにね店があるんですよ。それがねジャズとかかけてる店なんやけど、そこのね音響機材すごいんですよ。全然行ってないんやけどしばらく、こっついなこれ思ってあんなんで聞いたらまた全然迫力ちゃうやろな思うわ。そんな店あるんですよ。こんなクソ田舎やのに。すごいね。オッペゲダニあるんですか？あるんですわ。すごいね。オッペゲダニに。オッペゲダニに需要があるんやな。で、まあ今はどっちか夜の営業というよりはなんか昼間の喫茶店営業みたいなのやってるっぽいですけど。もう奈良でよくあるパターンね。まあ夜この辺お酒飲んだら車で帰れませんからね。そうか。
車で帰れないですからな、飲酒運転になるから。ほんまやね。まあ、奈良の吉野の方とかもまあ同じですけどね、本当にね。いや、だから、この辺でね、だから店なんかやったらもう最悪やね、基本。お酒で出す店なんかやったら。タクシーか代行かいうの代行やね、なんと思いますけど。でもその店はすごい機材でしたよ。おーいう感じの、もう見た目ですごい感じやわ。僕はゴッドファーザーのね、愛のテーマをそのレコードで聞いた時、レコードええな思いましたわ。CD 聞いてからレコード聞いた時に、やっぱりレコードええな思いましたね。やっぱりデジタルはデジタルなんですよね、やっぱりね。そうですそうやね。まあ綺麗ですけどね。ほんで、いや聞こえてない音を切ってるじゃないですか。今はもうなんかまた聞こえてない音も鳴らすような CD にね、もうなってるんやけど、もう大体配信の音って圧縮してますからね、もう基本が。そうですよね。だからもう大きい音鳴らしたらもう全然違いますわ。レコードはもうほんまに溝やもんね。溝の振動でそれを増幅して音にしてるから、物理的にね、もうアナログですから、全然違いますわな。よう考えたなと思うわ、エイジソン。いや、ほんまに考えたと思いますよ。偉い。すごいわ、ほんまエイジソン。偉い。エイジソンやもんね、あれ作った蓄音機ね。すごいわ。はい。ありがとうございます。ということで、僕はどっちかというとレコード派です。はい。滝本さんはレコード派ということで。はい。といったところで、残念ながらお時間でございます。そうですか。早いね。早いな。歌を聴く間もなく、今日はひたすら喋って終わったっていう。まあ、この後になんか BGM また流れてると思いますんで。はい。それはまた後で決めます。なんやそれ。なんやそれ。加減やな。加減やなほな。もうおっぺけ谷やからね。放送される頃にはこのトークの裏にその BGM が被ってるっていう。そういうことでございますんでね。はい。もう3月22日頑張りますわ。はい。ありがとうございます。応援しております。はい。またよろしくお願いします。それでは皆様ありがとうございます。また来月ありがとうございました。今度3.16 ということでね、頑張りますんで、はい。皆さんどうもさよなら。